おはもね。皆さんはどんな瞬間に絶望を感じますか？好きな人に好きな人ができたとき、二日酔いの朝、日曜のサザエさんを見ているとき、私は目覚めたら午後になっていたときに絶望を感じます。この日は通販のために早起き絶対しようと思っていたのに、気づいた頃には完売しておりました。妹のヤンケンみたいなジャージを着せられ、OK ストアに連行されています。うん。と隣のトトロのカンタのように氷結を差し出され、絶望で訳がわからないまま車に乗っていました。これママが買ったやつだな。母親の車の備蓄品が強い。こんなに買ってどうするんだよという量。案の定私は荷物持ち役でした。エコバッグ持参しているのはさすがです。アンパンマンポテトが懐かしい。報酬に厚切りロースとんかつ299円と、お寿司がこれも確か300円台くらいな気がする。そしてビールをいただきました。ごっつんです。昼ご飯です。乾杯。ごくごく空腹が燃えるぜー。うまい飯とうまい酒があればいつの間にかに立ち直れるって OK ストアで学びました。寿司のクオリティも安いから雑なんてこと一切なくて、回転寿司レベルにうまいのに泣ける。寿司って最強の特効薬やな。酒もだけどいるロースカツ、うん、妹にも豚をお裾分けしました。このロースカツ揚げたてだったのか、衣がサクサクで柔らかいのなんの。これが299円は衝撃すぎるわ。コスパが最強なのに肉と魚選べないよという時は両方という選択肢を与えてくれる神惣菜コーナー。松の家以外のとんかつは久しぶりに食べましたね。いつも味噌だれでカツの味がもはやわからないくらいに味が濃いカツを食べているので、普通のソースは新鮮。思わず美味しすぎて美味しいを言い忘れていた。それでは行きますよ。美味しい。何この子供番組みたいな掛け声。自分でかけておいてあれですが、ここ教育番組わけじゃないので。子供は良い子やねんねしなです。妹はちなみに何を食べてるかというと、トントロス、トントロ丼塩だれ299円。大学の購買より安いってどういうことよ。ほんとどうですかトントロ丼、最高最高、トロトロしてるってこと？ちょっとそんなトロトロしてない。なんでトロトロなの？トントロって聞くとどこでも一緒の井上トロをなぜか思い出してしまうね。シャキーン。うんうん。おいしい、いただきました。うんま。今私はフェアワールドプーさん。あまりにも妹が重宝しているので、そんなに気持ちいいのかと真似て買いましたね。でよ。ネズが家にいると部屋汚れるから早く帰れ。ヤンキーの色。ヤンキーじゃないし。すごいね、金髪じゃん。金髪、金髪じゃない、茶色なんだっけ。しかもここ染めてないし。皆さん、これが韓国料理の金髪ですよ。違う。この部屋めっちゃ寒いんですけど、まあ半袖しか持ってない私が悪いんですけど、さっきまでめっちゃ暑いって言ってたくせに。おばちゃんが着るトップスの素材に使われてそうな布切れだけ渡されました。なんかちょっとパリコレモデルみたくない？空かけババアみたいな。今妹が推してるアイスっぽい口どけ生チョコアイスパー。パリパリおじい、パリリリーン。生チョコが入ってる。サブちゃんにも一緒に乗せたけど、妹のギター、実は体脂肪を減らすそうです。これがプロの腕前だそうです。おい、撮んなよ、若葉マーク乗せろよ。今から編集をしようと思います。なんか妹とママからパソコン汚いって罵られているんですけど、なんかデスクトップが汚い話かなと思ったんですけど、なんか画面が触ったらコロナになりそうみたいな。汚いって言われたんですけど、ひどない？いやでもほんと汚い、やばい。普通じゃないのこれ。汚いよ。え、なんか指紋とかのレベルじゃなくて茶色くなってるもん。それだけ頑張ってるって証拠。 YouTube 見ただけで寝てますねこの人。編集するんじゃなかったの？人のプーさん枕にしないで。さっきね、OK ストア行ってきたんですよ。で、
機ストアに行って、私まだ乗ってないのに車出発されて、えみたいな、携帯があったから戻ってくるの。なんかね、昔あったんですよ、あの塾によく送り迎え来てもらってたのね、お母さんに。その時も私乗ってないのになんか勝手に出発し始めて、迎えに来た時にえみたいな、じゃあ乗ってると思ったみたいな感じで家まで戻って気づいたみたいな、後ろにいないことにやばない？存在感薄いんかな。でしかもなんかその車に何もいない状態じゃないですか、いないはずの私にずっと喋ってたらしくて、帰るまで、まあ、10分くらい道のりあるんですけど、ずっと喋ってたらしいですよ。よく途中で気づかないね。うん、ほんと。で、まあ、喋りかけてて家着いて、パッと後ろ見たら、あ、いないみたいな。妹が夕飯作ってくれるそうです。何ですか？鮭と富士子の塩昆布です。一緒に行ったニコニコ超会議のコップ。懐かしい。あ、ケーブルもですね。ケーブルも見た目みたいな。そうですね。はい。妹の引き裂いた臓物ですね、こちらが。このホルモン激推しなんだそう。もりもりのホルモンを野菜と一緒に炒めた瞬間に香る味噌の香ばしさ。あ、めっちゃ美味しそう。この日を境に桃屋の刻みニンニクにドハマりした。本日の夕飯はこんな感じです。ホルモンの味噌野菜炒めとサーモンの塩昆布締め。ありがとうございます、妹さん。まずは食前酒で乾杯。夜の時間帯のストゼロが一番うまい。なんかネーネが歩くたびに髪の毛落ちるという苦情を受けて髪を結んでおります。それではいただきます。パクリ。おいしい。なんで人の手料理ってこんなにおいしいし幸せに感じるんだろう。米が進む進む、走りメロス状態だ。あと桃屋の刻みニンニクめっちゃうまいね。これのせいでなんか毎日朝から夜までニンニクなんですけど。あとお母さんが朝から食べたいと騒いでいたサーモンの塩昆布締めもさっぱりとしていて、ストゼロのレモンにもとってもバッチグー。あとこれ賛否両論分かれると思うんですけど、私基本前橋の同じ皿をつつけるタイプなんですね、人と。でもお母さんなんか潔癖なのでやめてよみたいな。妹ならまだしもだけど、なんかネーネは嫌だよと言われました。ピエン。なんかいつの間にかに娘にあしらわれるお父さんポジみたいな立場になっている気がするの。草。まあ、でもとりあえず久々に家族と一緒に手料理の飯を食べることができて、絶望から幸福に変わりました。もうディズニーのドタキャンの怒りも消えました。ごちそうさまです。皿洗いは任せました。ニンニクがなかなかいなくならねえな。じゃあおやすみね。おしまい。本日もご視聴ありがとうございました。この日ね、もうなんだろう、私午前中に起きれないんですよ基本。だから日々絶望なんですけど、一日早く終わっちゃうじゃん、午後に起きると。なのでもうほんと後悔するんですよ。後悔太郎太郎太郎マン。ほんじゃ、バイバイ。